どうも、なおちゃんです。5次元ファミリーのみんな、どうも、なおちゃんだよ。ここには3次元の恐怖心はないんだ。にひひ。今日はね、画像が上がってるからね、ご機嫌なんだ。イェイイェイ。周波数ファミリーのみんなどうも、なおちゃんだよ。みんな楽しんでる？うん。ほな、こんなもんで。また、ありがとう。